I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.麦わらボーイたちの奇跡、いえ奇跡を。クロを倒したルフィたちはカヤの計らいで海賊船ゴーイングメリー号を手に入れた。勇敢な海の戦士を目指すウソップも加わり、麦わらの海賊旗を掲げて意気揚々と出航する。次にルフィたちが訪れたのは海上レストランバラティエ。偶然の事故で店を壊してしまったルフィはバラティエのオーナー兼料理長ゼフに1年間の雑用を命じられてしまう。ゼフの正体はかつてコックにして海賊船の船長を務め、凄まじい蹴り技から赤足のゼフと恐れられた男だった。そのゼフの下で副料理長を務めるサンジもまたゼフ譲りの蹴り技を使い、料理を粗末にする者は海兵でも容赦しないが、空腹の者には海賊でも食事を与えるという風変わりな若者であった。そんなサンジを気に入ったルフィは雑用をしながら仲間になるよう誘い続けるが、サンジは頑なに拒否する。そんな折レストランに一人の海賊が現れる。イーストブルー最強の海賊艦隊を率いる男、ドン。すまん、水と飯をもらえねえか。金ならある、いくらでもある。ほらよ、飯だ。すまん。いいレストランだ、この船をもらう。守り抜くぞ、この船は俺たちのレストランだ。なんだ、何が起きた。ドンクリーク、本船は
切られました。切られた、切られただと。バカな話があるか。他の目、なんで俺たちを狙う。暇つぶし。ふざけやがって。野郎ども、奴に構うな。さっさと会場レストランを乗っ取れ。本当に戦闘が始まっちまった。とにかくこの店を守らねえとな。よっさん、あいつら追い払ったら俺雑用やめていいか。いいぞ。店を壊したことは帳簿にしてやる。本当にそれができればな。まずは目の前の草どもを片付けねえとな。たかがコックと侮る奴は端から下ろしてやるよ。よし、こっちは俺に任せろ。僕は手が命。戦闘で傷つけるわけにはいかねえんだ。かかってくる奴は残らずこの足で仕留めてやるよ。さっさと制圧しねえか。続け野郎どもは。相手はたかがチンピラみてえなコックどもだ。なめてかかって釣りが来る。あの船を乗っ取り、俺は再びグランドラインを目指す。ワンピースをつかみ、この大海賊時代の頂点に立つのだ。ちょっと待て、海賊王になるのはこの俺だ。なんか言ったか小僧。遊びじゃ。当たり前だ。この店はクソジジイの宝だ。絶対に渡さねえ。
眺めているのも退屈だ。俺も参戦させてもらおう。早く会えるとは正直考えてなかったぜ。何を目指す？最強。暇なんだろう。なんと凶暴な国か。このたける心、剣で示そう。その程度の力、俺には通じん。なんだ、全く聞いてねえのか。あいつが艦隊をたった一人で潰した男か。普通の人間と変わらねえぞ。特別な武器を持ってるわけでもなさそうだ。武器なら持ってるじゃねえか。あんな優しい剣は見たことがねえ。そんな、まさか。じゃあ、あの刀一本で大反戦をぶった切ったとでも。鷹の目の男は俺が目指す世界一の大剣豪。奴に会い、奴を倒すために俺は海に出た。哀れなり、弱き者よ。小僧、名乗ってみよ。ヨロノア・ゾロ。覚えておく。久しく見ぬ強き者よ。散れ！セントリュー奥義三千世界。世界最強の力か。何を。背中の傷は剣士の恥だ。見事。ドロー。若き剣士の仲間か。貴様もまたよくぞ見届けた。安心しろ、あの男はまだ生かしてある。ゾロ。我が名ジュラキュール・ミホーク。貴様が死ぬにはまだ早い。己を知り、世界を知り、強くなれ、ロロノア。俺は先幾年月でもこの最強の座にて貴様を待つ。たける己が心力さしてこの剣を超えてみよ。この俺を超えてみよ、ロロノア。
ルカ。ああ、不安にさせたかよ。俺が世界一の剣豪くらいになられたお前が困るんだよな。俺はもう二度と負けねえから。あいつに勝って大剣豪になる日まで絶対にもう俺は負けねえ。もうやるか海賊王。ない。いいチームだ。また会いたいものだ、お前たちと。もう十分に楽しんだ。俺は帰って寝るとする。どんな邪魔が入ったか。大したことはねえ。野郎ども、気にせず船を乗っ取れ。お宝と船をもらって退散しよっと。いいやつらだったな。今度会ったらまた仲間に入れてくれるかな。また会えるかな。早く自由になりたいよ、ベルメールさん。Thank you.
何か仕掛けてくる気か。いや、違う。その前に潰してやる。どこもの行儀は悪いな。アンチだな。キャノン、おめえらはこのドンクリークに逆らった時点で死ぬことは決まってたんだ。猿でも学習能力があると聞くが、二度も突っ込んでくるとそれ以下だな。これは勝利のみを目的とした戦い。手段は何だって構わねえ。どこまで逃げ切れるか見ものだな。調子に乗りすぎたみてえだな。ドンクリーク、まさか。やべえ、俺たちごと攻撃する気だ。猛毒ガス弾 MH5。 巻き添え食って死ぬような間抜けは今後役に立つあてもねえ。あいつ、俺がぶっ飛ばしてやる。バカ、落ち着け。真正面から飛び込めばあいつの思うつぼだろ。死ぬぞ。死なねえよ。毒ガス弾が来るぞ。巻き込まれる前に逃げろ。お前は俺がぶっ
っ飛ばしてやる。バカだ、逆上した奴も殺しやすい敵はいねえ。ここがてめえの墓場だ。ここは俺の死に場所じゃねえ。ここがてめえの死に場所じゃなけりゃ一体誰の死に場所だ。お前のだよ。勝負の果てに笑うのは常に俺だと決まってる。いや、セカンド。この俺が最強であることを証明してやる。容疑は悪いな。殺特大シャノン。ゴムゴムのバズーカー効かねえな。ゴムゴムのバズーカー食れるな。下は海だぜ。勝負あったな、金槌小僧。今度こそ終わりだ。ゴムゴムの。おつき。あいつらは？帰った。お前のおかげだ。そうか。ところでお前、俺は行かねえぞ。海賊にはならねえ。まだ時期じゃねえんだよ。ところでお前さ、お、いや、なんだ知らねえのかよ、奇跡の海の話。おい、なんだこのヘドロみてえにクソまずいスープは。ふざけんなクソジジイ。てめえの作ったスープとこれがどう違うってんだよ。うぬぼれんな。てめえが俺に料理を語るのは100年早いぞ、チビナス。くそ。このスープめちゃくちゃうめえのに。こうでもしねえとあのバカ聞かねえのさ。なあ、あのチビナスを一緒に連れてってやってくれねえか。待てよ、俺も行くよ、連れてけ。付き合おうじゃねえか、海賊王への道。バカげた夢はお互い様だ。俺は俺の目的のためにだ。いいのか挨拶。いいんだ。おい、サンジ、風邪ひくなよ。Thank you.
ー